ジョイムギタースクールギターコーチのミツです。今回なんですけども、キーを変更してソロを弾くときの、ちょっとしたコツを、紹介します。例えばバンドなんかでこう弾くときにね、ボーカルのキーによって曲のキー自体が変更することってよくあるんですよ。でそんな時に、ソロを弾くとき、せっかく例えば覚えたソロをキー変えなきゃいけないっていう時の、簡単にその移動させられるちょっとしたコツっていうのをね、紹介していきます。キーを変えてソロを弾くのがちょっと難しいっていう方は、おそらくギターソロをね始めたばかりの初心者の方が多いと思いますので、今回は簡単にマイナーペンタの、スケールね、マイナーペンタトニックスケールを使って弾くソロっていうことで解説していきます。そうだね、まずとりあえず一番皆さん知ってるのはこの Am ペンタかな。これね、5個ポジションあるんですけど、ここが一番皆さん知ってるでしょう。でこれでこのペンタトニックスケールを使って、ソロを弾くわけですよ。こんなこのとかね、こんな何でもいいんですけど、いろいろソロを弾くわけですよ。で、例えばバンドとか、ジャムセッションで、演奏するときにね、この歌い手さんとか、バンドの意向によってキーが変わるときがあるわけですよ。そうすると、自分で Am ペンタで、のスケールでね、ソロを練習してたんだけど、それがキーが E になったとか、キーが G になったとか、そうした場合は、スケール自体をこう、ずらさなきゃいけない、ね。でその時にパッパッパッパってずらせた方が現場というかジャムセッションとかバンドのスタジオでね、簡単にこうソロとかもこうなんていうのかな、移行できるというか変更できるわけですよ。でその簡単にこうスケールをこう移動するちょっとしたコツね、それでペンタトニックスケール、これね、これって最初多分この指の動かし方とか形で覚えると思うんですよ。でもこの形って覚えてもいいんですけど、その中には音があるわけね。で音の中にはその音の種類っていうのがあるわけですよ。でその中でもそうだね、一番最初に覚えた方がいいのはこのルート音ってやつね、これ。でキー A の曲で A マイナーペンタでソロ弾く場合はこのルートが A になるわけですよ、これ。これね。とりあえず最初は6弦のこのルート音っていうね、A の音。これを覚えて、例えば、ペンタトニックこうやって弾くとすると、人差し指になるでしょう、こう。で、ここの場所を、とりあえず覚えて、その後に6弦のね、音の配列を覚えた方が簡単かな。まず、6弦の開放が、E でしょ、これ F でしょ、 G でしょ、 A B C D E ね。で例えばこの今までこう Am ペンタで練習してきた、でもバンドでキー G になったんで Gm ペンタで弾かなきゃいけないっていう場合は、さっきのこの6弦のね、音を思い出して、G はこの6弦の3フレットだから、ここに人差し指を持っていって、ここルート音ね。全く同じ形。こうすれば Gm ペンタになります。で、例えばキーが C になった。って場合は、これね、C がここだから、6弦の8フレットね。ここが、ルート音になって C マイナーペンタを弾く場合は、ここから人差し指を置いてね、こうやって弾けばいいわけです。それで例えばキーが E になったっていう場合は、12まで持ってって、これが E の音だから、こうなる。そのまま平行移動すればいいだけ。E の場合は開放弦も E なんで一緒ね。
今の E マイナーペンタのオクターブ上がこれ。まずね、6弦のこのルート音を覚えて、そのルート音に人差し指を置いて、A マイナーペンタとか、G マイナーペンタとか、C に置いたら C マイナーペンタとか、E に置いたら E マイナーペンタとか、こうやって、ルート音を基準にして、スケールのこの形を、とりあえず分かるっていうのが、まず最初のステップね。で、それができたら、ルート音ってここだけじゃなくて、もっと他にもたくさんあるんですよ。例えば、最初のキー A のね、A マイナーペンタで解説すると、6弦の5フレットはこれルート音でしょ。あと、4弦の7フレットもこれ同じ A。なんでこれもルート音になります。で、1弦の5フレット。これも A なんでルート音。例えばここのポジションでソロを弾くっていう場合だったら、この3つのルート音を覚えて、そこを基準というか、目準率にすると分かりやすいかな。それでソロを弾くときは、まあなんかフレーズ弾くと思うんですよ。まあ例えば、そうだな、まあ、A マイナーペンタだと、まあ、ルート音から弾くとこんな感じとか、こんな、まあ、まあ、何でもいいですけど、フレーズは。これがあるとするでしょ。で、これ分かりやすく、この、ルート音からね、弾くフレーズね。で、これを、キーを変えて弾きたいって言った場合は、例えば G の場合、キーの G で、Gマイナーペンタで弾きたいって場合は、まあ、さっきみたいに、こう、人差し指でルート音ね、こう。探すでしょ。で、このここにルート音があったら、4弦のここもルート音なんで、ここに指を置いて、こんな感じでずらしていけばいいです。まあダイレクトに6弦と4弦のルート音の場所が分かれば、例えば C マイナーペンタだったら、まあここね、でここもルート音なんで、こんな感じで。あと、キーが E になって E マイナーペンタ使いたい場合は、まあ、ここなんで、この E の音、これで、こんな感じでフレーズをバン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 ずらしていきます。で、まあ、1弦の5フレット、このルート音を使いたい場合は、まあ、フレーズ、まあ、そうだね、簡単なのはこんな感じかな。これ、A マイナーペンタだと、これ A の音ね。ここから始まるフレーズだと、こんな感じになるでしょ。G マイナーペンタにすると、これね。C マイナーペンタだとすると、これ C だから、E マイナーペンタだと、まあこれが E なんで、まあこんな感じで、パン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 、スケールを動かして弾けるようになります。まあ、スケールを練習するとか、ソロをね、練習するときは、とりあえずね、そのルート音っていうのをちょっと意識して、ルート音の場所ね、をちょっと考えながら練習すると、後々、ソロを弾くときにね、キーを変えて弾くときとか簡単になっていきます。まずは、このね、6弦の音を覚えるね、この E、F、G, A, B, C, D, E をね、覚えて、とりあえずそこのルートに人差し指を置くと。まあ、A だったら A。で、ここからペンタトニックスケールを弾いていくと。で、それが慣れたら、4弦のところとか、1弦のね、ルートを覚えて、そこからフレーズとかも弾いていくと。で、マイナーペンタトニックスケールとか、ペンタトニックスケールは5ポジションって言って、5箇所、場所があるんで、とりあえずは1つのポジションを覚えて、そのポジションのルートを覚えて、それを使ってソロとか弾けるようになったら、他のね、4つのポジションも覚えて、そこのルートも覚えていくと、キーを変えてソロを弾くのが簡単になっていきます。
なのでね、ちょっとずつちょっとずつ、ルートの場所を意識して覚えるっていうふうに、スケールの練習とか、フレーズの練習とかすると、キーを変更して、ソロを弾くときに簡単になっていきます。チャンネル登録してね。ここをクリック。ここ。スマホの方は、この下にある登録っていうボタンをクリックしてください。